こんにちは、ハスラーのりめるのドライブログです。山梨県甲州市の国道20号を走っています。今回は山梨県甲州市を通ります。山梨県道38号円山勝沼線、こちらを走っていきたいと思います。今回はあいにくの小雨模様です。それでは交差点を右折して、山梨県道38号へ入っていきます。山梨県道38号は手前側の交差点を右折します。右に見える建物は中央本線、勝沼ぶどう郷駅です。中央本線の下を通過していきます。
山梨県道38号の標識が全くありませんが、経路合っていますよね。案内標識等はありませんが、山梨県道38号はここを右折します。
歩道の方、横断するかもしれません。念のため、停車の準備をしておきます。山梨県道38号は円山駅前を通過します。この先、踏切があります。山梨県道38号はこの交差点を右折します。山梨県道38号は再び右折していきます。
そろそろ山梨県道38号の起点である国道140号に到着します。この国道140号との交差点が山梨県道38号の起点となります。国道140号に入りましたので、動画はこの辺りで終了させていただきます。お疲れ様でした。